92の時にこういうあの時サッシ困ってるよ。まあ何かもうちょっと間やけどな。まあまあちょっと打ち出したから。これはキラテニス。だけでも一本分絞るの。ああ、宮崎の一本だけで。おはようございます。おはようございます。お披露目巡行ということで、今日やっとちょっと外へ出してみんなに見てもらおうというちょっと機会作りましたんで、それでまずはだんじり自体、その足元も腕もだいぶね綺麗となってます。で昔と比べて引くのもそんなに力いらない、スーッといってしまいますので、だからそこら辺だけちょっと前でやろうと思ってる、ね、ところでちょっと事故のないように、怪我のないようにお願いします。まあ今からちょっと息飲んでいただいて、まあ飲むというかちょっと舐めていただいて酔っ払わない程度でお息ご用意してます。おはようございます。今日は金田町だんじりの大修理生物式お披露目巡行ということでね、先月かな、2月の中旬ぐらいにだんじりが修理終わって戻ってきました。でその当日にですね、高浜神社の宮司さんにお清めのお祓いをすでにしていただいてます。まあ、そういうことで前の方ちょっと見てもらったら、お札がね、かかっております。まあ、そういうことで今日は、お披露目巡行、まあ、そこそこのお金をですね、文科庁、それから吹田市、そちらからですね、補助金をいただきまして、無事に修理できました。まあ、そういうことで、町内の皆さんに、その状態をですね、見ていただくということで、巡行いたします。特に、まあ、見てもらったちょっと色合いがね、新しい部分と、それから昔からの、彫刻類、この辺の色合いの差がね、かなりありますねけども、これはどうしてもね、やはり彫刻類は見られませんので、そのままの状態になってます。まあ、ですからちょっとアンバランスな面もありますけども、またこれも、4、5年経てば状態に色が焼けてきてね、馴染んでくると思います。あと、まあ、この状態で、まだ、金田町のだんじり、これが将来何年持つか分かりませんけど、50年、70年は、修理せずにですね、いけると思いますので、今後の発展、こういう文化財の維持ですね、継承、次の世代に譲っていかないかというふうにありますので、まあ、これで安心して渡していけるかなと思います。まあ、今日はとにかく、安全第一に、巡行したいと思いますので、よろしくお願いします。
いけた。それではすみません。新しい団地に修理上がってきましたので、今日はバッグも何もつけないような状態で運行させていただきます。これからあと100年、200年も持つような修理をしていただいて、大事に運行を続けていきたいと思います。今日は修理上がっているの御披露目として安全に巡行していただきます。よろしくお願いします。それじゃあ、安全を祈りまして、乾杯。
行こうか。もうちょっとこっち押せな。取ったらケツ当たるんですよ。はい。もうちょっと引っ張ってもらおう。もうちょい引き。せーの。ちょっと待って、自転車来てる。はいです。ここは。
「
もうちょい引っ張るよ。じゃあこっちを支点にそっちが回しましょうか。はい、せーの。
あ、こっち見てるか。おっちゃねちょっとニコッとしてみ。1、2って声出せ。はい、もう一ついく。はい、行こう。はい、オッケー。